手に集中というのをすごく持ってますね。左中間センター追っていきますが、その横を抜けました。カラバイオが帰ってきます。1点を返しました。こちらも打者2人で1点を返してきましたバファローズ。詰まった当たりです。ライトの前に落ちます。カラバイオは一気に三塁へ。詰まりながら持っていきます。高いからですよ。高くて甘いからああいう状態になるんですよね。結局低め低めという意識が必要なところで。そうなんですよね。ライト線どうしても低めに行かなければ、まあ、もっとね上げた足をもう高く上げてねやると腕がもう下がらなくて上がってきますんで、はい、低めに行きやすいんですけどね。開いているというか決まっている中での登板というのが多くて、でまだ9者連続三振というのもありまして、もっと緊迫した場面で投げさせたいということは田辺監督も話し出してはいましたけれども、今日はこの5回のマウンドちょっと足に打球が当たりましたが大丈夫だとは思うんですが、跳ね方がね結構跳ねたですからね、はい、ここは一旦トレーナーが確認に行きます。横田はピッチングコーチも来ました。まあ、横まともじゃないと横にこう、手に見えたんですけどね。まずは打った打球がワンバウンドして膝の横です。膝の横ですか。硬い部分ですね。ただね、反れたように見えたんで、ね、まともにゴンってなって、はい、横に反れてショートの頭の方に来ましたからね。まあ、痛いことは痛いでしょうけど、そう大事には至らないとは思うんですけどね。続投になります。竹原ヒットで出塁しました。まあ投手戦も面白いですけど、この打撃戦というのは本当に面白いですね。ここまで11対6という両チームの対戦ですが、先頭バッターが出ました。いやバファローズも今日はこうしっかりと食らいついてきます。そうですね、特に竹原がすごくいいですね。4安打。そうなんですよね。いやこのところ本当に状態を上げてきた竹原ですけれども、ピッチャー右に変わってもしっかり構えた時に打つ準備ができてるんでしょうね。これ竹原の4安打というのは2009年以来6年ぶりです。あらら、そうなんですか。これも本人嬉しいですね。何かこの人も掴んだでしょうかね。